の様子だと雨が止んでもしばらく川は渡れないな。まず早くて6日ひょっとすると10日だな旅の方らしいが宿は振り込められた客で沈めでしょうね。雨がいくら続こうと俺たちは建場にいるから食う心配はいらねえが旅の貧乏人はロギン使い果たしてうやくわずだ。よどりむさか 장태비 때문에 강을 건널 수 없어서 어쩔 수 없이 원래 머물던 여관으로 돌아가는 모습을 보여주며 여러분 오늘은 사무라이인 듯한 사무라이가 아닌 듯한 영화 하나 가져왔습니다 기대하면서 오늘의 영화 시작합니다 이틀 났더라 야무러까네 이들의 야미 맛이요 그림만 된 아메와 미인나 야미 맛이 나가네 취이자이야 <laughs> あの侍さいはいいね腰が低くてさいつもニコニコして侍ららしいところが一つもないのが答えられねえおかえりなさいませ <laughs> 川を見てきた当分川は当たれないよ侍むらいぬん姉をはんけいごせもむるごいさすみだクロンテクテカプチャギ泥棒がいるんだよここには泥棒が炊きかけの飯を盗みやがったちょっと裏で洗い物してる間にさ 아 나비에 심를채뜨 있던데요. 나타의 여자다. 나타. 나시의 메시를 뜯는 도だ안 말이다 나. 사실 이 여자는 항상 이렇게 말도 안 되는 이야기로 여건에 문제를 일으켰던 여자. 하지만 사무라이 아내는 모든 걸 이해하자고 합니다. 여러분, 그분에게 조금 더 친절하게 해시면 그분은 노캐몬이 되어 슬프게 살 悲しくて口惜しいからついあのように黒なくちょうどがちょんちょんしめじこいそでらばっくれたってダメだよ私のこの目はね節穴じゃないんだよお前が盗んだから初めから分かってんだよおやめなさいやめてくださいここにはそんな悪い人はいませんよそれはあなたもほっといてくださいよここはお武家の出る幕じゃありませんよですがここは私が償いますから一つどうか私は何もそんな

豪勢なもんだね。久保様にでもなった気分。こんなことが年に一遍あるなら、どんな苦労だって我慢していけるんだ帰ってきたな、よ、高野はまあ、飯を消してやるから、帰ってやる。人のことにっ妬だなんてぬか値があって、てめえは何様だい。俺はこの通り食わずに取っていたんだ。持って消して帰れ。まあまあ、まあ、待ってください。ああそう言わずに、まあ、とにかく、人には間違いというもんがありますからね。 이 사무라이 이에이는 다른 사무라이들과는 달리 가난한 사람을 생각하는 좋은 남자였습니다. 그런 이에이 덕분에 모두들 화해를 하고 아주 즐거운 시간을 보냈습니다. 그런데 한 가지 죄송합니다요. 간してください 掛け試合をなさいましたねどうにもやりきれなくてそのあんなことを聞くと全くみんな困っているしもう決してなさらない約束でしたねこの刀を七に入れてと思ったのですがあいにく七は店を閉めていたしいやでちょっとなあ自分にな日本にな韓国なもう姉やんてこんちゃんのんかね勘弁してくださいもう決してしませんから。 <놀람> 그래도 남편이 나쁜 의도로 내기시합을 하지 않았으니 아내는 이번 한 번만은 용서해 주기로 합니다 <laughs> 다음 날 비는 그쳤지만 아직은아は바んだが川を渡れるのはまだまだだでもさとにかく雨が上がってやれやれだね朝っぱらからどちらへ少し歩き回ってくる <laughs> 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 長雨で体がなまって気持ちが悪い。그렇게산책을하다가、우연히뭔가를보게되는데。おいこれをど言ってもダメかではこれが最後だどうしてもやるのかやるよしどけお、はいやめてくださいああ、いけません <laughs> 刀は人を切るものではないバカ <laughs> な自分をいや。 남자는 엄청나게 강한 사무라이였습니다. 하지만,

見事でござった。恐れ入ります。当地にご滞在かな松葉屋と申す宿に、三沢伊兵衛と申す浪人者でございます。この長雨、川止めに遭いまして、その。ほう、それはまた、退屈なことでござろうな。どうじゃ退屈しのぎに <laughs> 城へ遊びに参られるかあ、うん、とんでもない。はっははは。っ 하지만 이 정도가 끝이 아니었습니다. 영주는 예의가 너무 마음에 들었고 부하들을 여관으로 보내주는데 성여오무다고다사바정자가お待ちをそのどうぞごゆるりとよくぞ見えられた주가 예의를 부른 데는 특별한 이유가 있었습니다. 와가한의 견주스노 신한방가. 半年ほど前にぽっくり言って、今、その後釜を探しておる。廊下に出て、庭でも見ながら話そう。お主の身の上を聞きたい。強いてとは言わぬが、よかったら話してくれるのか。欧州の猿小さな藩の勘定型に勤めておりました。しかしどうも、一日中机に向かって、その書き物をしているのが退屈至獄で。 やむなく脱藩して、そして江戸へ出ようと思ったのですが、何分夜逃げ同然の身の上、路銀の用意もなく、友達の一人がいい策を教えてくれました。江戸へ登る街道は、いろいろな城下町を通る。またそこにはきっと町道場があるから、そこで勝負をしろ。道場主に行って教えようと頑張るのです。そして道場主と立ち会い、道場主が打ち込んでくる前に、 謝るんですそれでどうしてロギンが稼げるのだそのようにすると道場主はいい気分になるらしく親切にもてなしてくれます奥へ招き入れて前を出し一本つけてくれたり그런방법으로江戸へ가까か까지오게된ん家々におんちょうなげくんどじゃんをぼげてんでこれが最後だと思ってその道場を訪ねました辻月坦無害流の道場です つじけたんといえば天下に聞こえた喧客だつじ先生は気軽に立ち会ってくださったのですが例によっていつ木刀を投げ出して謝ろうかと考えておりますと천하의검객이라고알려진지지けた그런데지금까지와의사무라이들과그는달랐습니다갑자기<痛>わけがわからぬままに正直に私の魂胆を白状いたしました すると辻先生は。これでわかった。私はこれまで数え切れぬほど多くの人と立ち会いをしてきたが、お主のような人は初めてだ。平然と構えていて勝とうとする欲がさらに見えん。捉えどころが全くない。私はどうしていいかわからなくなった。それで木刀を投げた。辻先生の打ち弟子になりました。 잠시 후, 영주는 이에 이에에게 카를 보호해달라고 부탁하고, 카를 보고서는, 헐風に吹かれるような, 爽やかす,匂いも深い,無名でございますが,しかし,見事じゃ!辻先生にいただきました,刀武士の魂というがいや実に見事じゃ!古生も女どもも邪魔くさいから追い払った! 오노대야れ 가로노. 이시야마 이시마아가지가로 영주의 특징 모든 수아들에게 별명을 붙여주는 이상한 버릇을 갖고 있었는데. 미사와 이혜도 모십니다. 여시 가까운 수아들을 불러놓고선 엄청난 これね, 발표를 하는 영주. 한노 시난반을 햄에다. 이진다노시난 ことは慎重に、念には念を入れませんのと。わしの目を疑うのか貴様はどうだ拙者、三沢殿のご才女にもお目にかかりましたが、三沢殿同様、まことによいお人柄、感服つかまずりました。はじまる、ウェブサを갑자기지조자로앉힌다는걸이해할수없는부하들、結局、한가지부탁을하는데 <laughs>、日を置いて、御前試合を行うということで。 かしこまりました。変に腰が低くて弱そうに見せて、先生も油断しなきあんな奴しかし、そんな男が城に招かれるとは、まずこの班の指南板は、俺たちの中から。それでなくては、この城下町の者たちにも。 그렇게 회의를 하고 있는데 갑자기 성주가 얼마나 이 EA를 신뢰하는가에 대한 소식 하나가 전해집니다. 고聞き出物を持った中元を連れて... 선물에 하인들을 데리고 가막까지 타고 다시 영원으로 돌아온 EA. 이고 아, 기었습니다대모이 더군다나. 수일 지나고, 5일 지나고, 5일 지나고, 5고 5일 지나고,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  고5고 5일 지나고, 지나지일지고 殿様はその必要はないとおっしゃっているし、決まったも同然です。これ、引き出物です。実はちょっと、あなたのことが話に出ましたね。前にも言ったろあのお侍、いいところがあるってさ、ただものじゃないや皆さん、これをどうぞ。ここの殿様からいただいたものですよ。それ,それが全く、 本当にいい殿様でしたね。メシューディ、드디어、試合日り来ました何を待っているのだ実は、本日の試合に出るはずの、待ち道場の試合三名が未だ参りません。試合をするのは、その三名だけか。いえ、当藩の者二名用意してございます。あホ、その者どもから始めればよいではないか。始めろいぜ시작되는試合。과연、イエイの실력은、어느정도인가 이누야마 한이어크 어? 이게 잠깐만 벌써 끝났어? 시 이마다, 마치 도우정 무시한가 도착이 닷지도 오리마센. 오가다 소있라 니게 옳다는 자로. 나를 더몰는자 모은 모나리 아무도 다사려고 하지 않자 화가 난 영주는 여무시바하리데 커놨던 모자 여시! 와시가 되요. 케고코는 해야지 돼야 어머니로 가야 되본도혼미의 해야지 돼야 되하 아니 영준님 그잘못 하실 것 같은데 <laughs> 그, 그 괜찮으시겠어요? 여시 <laughs> 하지 말라니까. 아, 진짜. 아, 왜 그러세요, 진짜. 이나나가오케 여튼 그렇게 승부를 내고 다시 여관으로 돌아가는 이에이 그런데 수아들은 그를 그냥 가게 두지 않습니다. 가민시모가 여군이야우나. 도고노 음마 뼈가 와는녀석가 혼노 시난반까. バカバカしくて見てはおれんどなたです皆さん忘れたのかあのかけ勝負あの日はまんまと貴様の手に乗ったが今日はその手は食わぬまあ待ってくださいこの藩の指南版の話は今日で終わりかもしれません私は今日という今日自分自身に腹が立って <laughs>

いえいえ勝った者の優しい言葉は負けた者の心を傷つけるなんだかからかわれてるような気がして優しさというものは時によって人の心を傷つけるのでしょうね本当に強い方はどんなに善良に生まれついても誰かしらの恨みを買ってしまうでしょうし確かどこに仕官してもうまくいかないと言っていたが 그 시합 때문에 조금씩 생각이 바뀌는 영주. 그런데 이예이는 뭔가 모르게 불안하고 급해 보였습니다. 가 이토 이 그리고 누군가를 기다리는 듯했는데. 게 불안하고 급해 보였 도, 니다어디가 난, 도, 뭐, 그센 야, 가시 네, 그그데 黙って立つというわけにもいかないと思うんだがそうでございますねでも私支度だけはしておきますそれはそうですともどっちにしてもここが出ていくんだからチャムシウが来たりとサラムデルヨンチョクチョクサラムンミダキデンはまことにまれなる武芸者当藩としてはすでにお召し抱えを決定しかかったのであるがそこに思わぬ故障が起こったのでござる 城下町の猿道場において、金数をかけて試合をし、勝ってその金数を取って行かれた。もちろん、ご記憶はござりましょう。確かに、覚えております。覚えておりますが、それは、実に、誠に気の毒な者がおりまして、この宿にいた客なのですが、理由の遺憾にかかわらず、武士として勝手試合をするなどということは、不届き千万 不面目の第一であるしそれを訴え出たものがある以上当犯としては慣例上手を引かざるを得ません彼女が申しますには差しながらこれを旅費のたしにでもお受け取りくださるようとのことでございましたいや、とんでもない받을수없다고생각한바로그때갑자기あ내が방에서나오더니いえ、ありがたく頂戴いたします 主人が掛け試合をいたしましたのは悪うございました。私も金がね、それだけはやめてくださるようにと願っていたのでございます。その願いは間違いでした。大切なことは、主人が何をしたかではなく、何のためにしたかということではございませんか。あなたたちのようなデクノボウにはお分かりいただけないでしょうが。おやめなさい、太よ失礼ですから。

뒷바닥에 있는 사람들을 먼저 생각하는 남편을 존중하고 존경하고 있었습니다. 그리고 남편이 얼마나 훌륭한 사람인지는 이미 마을 사람들 모두가 알고 있었고. 그나 뒷바나 센생요소대니스르나테 고코노 토노상모 코이노보리노 이카네 늙을 때. 미카게 아리빠다가. 내용이 괄아뽀트네. 그런 훌륭한 사람은 항상 선한 법. 고코노 토노사마와 とてもいい殿様だよ。実は、ここなら私でも務まると思ったんだがね。はんぺん、家々は、区へ不倫へ出やんやぎる、モードでっけで何をしたかではなく、何のためにしたか。それが大切なことだと、申したのだな。はい。確かに。伝の効かぬこの石頭。直ちにあの男を連れ戻せばよし。さもないと。 その石頭をねじ切って池の鯉の餌にしてくれるしかし殿も掛けじ合いをした以上やむを得ぬとお前たちのようなデクノボウには任せられん청한の不들때문에영주는화가났습니다자신に직접おとけでんイエイはくえ不倫を立てなさのでこれだけ立派な腕を持ちながら花を咲かせることができないなんという妙な巡り合わせでしょうでも私このままでようございます 人を押しのけず人の席を奪わず機会さえあれば貧しいけれど真実な方たちに喜びや望みをお与えなさるこのままのあなたも立派ですもの영주가그들을찾더라도이제는기회가없을겁니다그들은이미진정한행복이무엇인지깨달았기때문입니다人はせい書いてきます 단한 번의 칼질. 그리고 아내에게 가서 이렇게 말합니다. 미름 다 지금까지 일반적인 사무라이 영화라고 말할 수는 없겠죠. 개인적으로 근데 굉장히 좋았고 뭔가 교훈이 되는 영화라고 해야 할지 여튼 영화를 보는 내내 어 이거 뭐지? 뭐야? 하면서도 마지막엔 결국, 아, 이거지. 라는 생각에 빠져 있었던 저는 영화중독이었습니다.